こんにちは。ペットシッターブリランテの香取です。今回はご新規様マルプーのいちごちゃんのお世話にお伺いしました。とっても人懐っこくて可愛い女の子。初めてのお世話とは思えないほど石川シッターに懐いてくれています。お散歩はルンルンで尻尾フリフリで歩いてくれる姿にこちらも思わず笑顔に。お時間に余裕があったのでお部屋に戻ってからはおもちゃでもたっぷり遊びました。しっかり遊んだ後は退出前のおやつタイム。ワンちゃんのお世話も経験豊富なシッターがしっかり対応いたします。いちごちゃん、また一緒に遊ぼうね。ご依頼ありがとうございました。